今日は SDGs についてみんなに知ってもらいたいなと思うんですが、みんな知ってるかな？どうでしょうか？ SDGs は世界をよりよく変えていくための17個の目標、ゴールのことなんです。世界中のさまざまな人々が話し合って2030年までに達成することを決めました。今日はキティちゃんと一緒にみんなに知ってもらえたらいいなと思っています。さて、それでは早速キティちゃんを呼んでみましょう。せーので大きな声でキティちゃんって言ってくださいね。いきますよ。せーの、キティちゃん。キティちゃんの登場です。拍手。キティちゃん、今日も元気いっぱいだね。みんなに会えたことが嬉しくってそれにね、今日のお洋服とってもお気に入りなの見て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 。そう、このお洋服 SDGs のテーマカラーが入ってるんだよね。カラフルで素敵。どうもありがとう。ところでキティちゃん、今日のショーのテーマは SDGs なんだよね。そう、私もね SDGs のことを勉強中なんだけど、とっても大切なことだからみんなにも知ってもらいたいなと思って。 SDGs の17のゴールを達成するには一人一人の思いやりが必要です。みんなの思いやりで世界をもっと明るく幸せにサステナブルにしていきましょう。でも SDGs ってなんだかちょっと難しそうねえ、みんな。そう言うと思って私クイズを考えてきたの。クイズ楽しそうでしょ？みんなも一緒にやってくれますか？どうもありがとう。それじゃなにこの箱。あのね、SDGs の17のゴールにはそれぞれ番号と色が決められているんだけど、この中にはその17色のボールが入ってるの。キティちゃんのお洋服と同じ17色ね。あ、わかった。この箱の中からボールを引いてどの問題にするのか決めるのね。ピンポーン。何色が出るかワクワクしちゃうな。それではクイズを始めます。お姉さん見て見て。はーい。じゃん、これは12番の黄土色ね。これは確か資源の無駄遣いについてだったよね。水や食べ物、火、エネルギー、すべてを無駄にしないようにしようっていう目標だね。それでは問題です。世界では無駄に捨てられている食べ物は全くない。丸でしょうか×でしょうか？答えが丸だと思ったら丸を、×だと思ったら×を頭の上で作ってみせてね。みんなわかったかな？せーのでいくよ。せーの。キティちゃん、正解は正解は×です。バツのお友達おめでとうございます。拍手。世界では生産された食べ物の3分の1が毎日捨てられているの。もったいない。そうだね、もったいないね。それじゃあ次、お姉さんよろしくね。はい。じゃーん、これは14番の青色ね。これは確か海についてだったよね。海にゴミを捨てないで魚たちを守ろうっていう目標だね。
ラスチックの方が多くなる。丸でしょうか×でしょうか。答えが丸だと思ったら丸を、×だと思ったら×を頭の上で作ってみせてね。みんなどうかな。大人の方もお願いします。せーの。おー、キティちゃん、正解は正解は丸です。丸の人、おめでとうございます。拍手。海には魚よりプラスチックの方が多くなるなんてとっても悲しいよね。どうすればいいのかな。どうすればいいのか、みんなで考えていきましょうね。それじゃあ次、最後はお姉さんよろしくね。はい。じゃーん。これは15番の黄緑色ね。これは確か陸についてだったよね。世界中の植物や動物を守ろうっていう目標だよね。はい。それでは問題です。動物の絶滅を引き起こすのは動物の共食いである。丸でしょうか×でしょうか。答えが丸だと思ったら丸を、×だと思ったら×を頭の上で作ってみせてね。みんなわかったかな。それじゃあせーのでいくよ。せーの。キティちゃん、正解は正解は×です。バツの人、おめでとうございます。拍手。動物の絶滅を引き起こすのは人間のせいなの。どうしたらいいかみんなも一緒に考えて。みんなで一緒に考えていきましょうね。みんなクイズに参加してくれてどうもありがとう。もうおしまい？もっとやりたかったな。そうね。でもお姉さん、次はあれでしょ。あ、そうだった。ねえねえみんな、 SDGs の17個の目標には色が決められていたでしょ。なんとそれぞれの歌もあるのよ。そうそう、この曲。今日皆さんに紹介する歌は SDGs 全体のテーマソングとゴール4番の歌です。ゴール4番は教育について。すべての人が生きていくために必要なことを学べるようにという目標です。キティ先生、説明ありがとうございました。いえいえ、お粗末様でした。とっても短い歌なんだけど、歌うと SDGs のことが分かっちゃうの。今日はその歌に合う手遊びをお姉さんが考えてきてくれました。そうなんだ。ねえねえみんな、一緒にやってみない？はーい、賛成。ありがとう。それじゃあ真似してみてね。まずは手をトントンパ、トントンパ、トントンパ、トントンパ。オッケー。今度は丸を作ってキティちゃんのリボンを作るよ。さあみんな可愛くできてますね。この他にも SDGs のカラーホイールの丸を作ったり、本を読んだり、簡単な手遊びがたくさん出てくるので一緒にやってみてください。では早速やってみましょう。ミュージックスタート。さあみんなできますよ。トントンパからトントンパ、トントンパ、丸丸リボンを作ります。ゆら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 、足おなか肩上、真似してみて。足おなか肩上、丸を作ってぐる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 ポーズ。手を前に出すよ。キュッキュッキュッ、斜めキュッキュッキュッ、前にキュッキュッキュッ、横にキュッキュッキュッ、トントントン、丸を作ってみんな右と左、腕に当てます。
お家でも手遊びやってみてね。 SDGs の取り組みは明るい未来を作るため、みんなの協力が必要です。私たちの毎日の生活の中でできること、何があるかな。歯磨きの時、水を出しっぱなしにしない。使わなくなったものはリサイクルショップに持っていく。お買い物ではマイバッグを使う。いいね。私たちみんなにできることやっていきましょうね。ここにいるみんなとキティの約束ね。よーし、それじゃあ次は3番の目標、健康。みんなで元気いっぱい体を動かして元気になっちゃおう。それじゃあみんなその場に立ってください。それでは簡単な体操をしますよ。キティちゃんとお姉さんを見ながら一緒にやってみてください。ではキティちゃんいきますよ。キティちゃんよろしくね。